さあ、静岡県静岡市駿河区8時20分現在です。風が強くなってきて横殴りの雨に変わってきました。少し風は吹いてますね。結構強く感じてます。今窓を開けているので強い風が吹き込んではいますけども、風もそれなりに吹いてきてますね。まだものすごい風がっていう感じではありません。近くの現場でもあまり影響は出ていないようですね。時々すごい風には変わりますが、今は穏やかになってます。